أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين。前回の説教で私はハズラット・ウマルの殉教に関するハズラット・ウベドゥラビン・ウマルとハズラット・ウスマンの総合混乱について触れました。そして彼らの間に喧嘩が起こったという伝説について私はそれが一つの伝説ですが、それはどこまで真実であるかをアッラーは最もよく知っているということも言いました。この点についてさらに研究した結果、明らかになった事柄についても説明します。別の箇所によれば、ハズラット・ウベドゥラビン・ウマルがハズラット・ウスマンと絡み合ったとき、ハズラット・ウスマンはまだヒラファットの地位を引き継いでいなかったことも述べられています。前にも語られたように、ウベドゥラは今日メディナでどの囚人も生き残さないということを意図していました。初期のモハジェリンが彼に反対して集まり、彼を止めたり、脅迫したりしたとき、彼は自分が必ず彼ら、つまりすべての囚人の奴隷たちを殺すと神に誓った。そして彼はモハジェリンさえ考慮しなかった。したがって、アマルビン・アースは彼が剣をアマルビン・アースに手渡すまで彼と話し合い続けました。それからサード・ビン・アビ・ワカスが彼に説明するために来たとき、ウベドゥラ・ビン・ウマルは彼とも喧嘩しました。前に話されたように、ハズラット・ウスマンとの喧嘩があって、人々が介入したことがありますが、この事件が起こったのは、前も述べられたように、ハズラット・ウスマンへの忠誠の誓いが行われていない時でした。つまり、その時までハズラット・ウスマンはカリフになっていなかったと言われています。同様に、ハズラット・ウベドゥラがその後、投獄されたという兆候もあります。ハズラット・ウスマンへの忠誠の誓いが行われた後、ハズラット・ウベドゥラはハズラット・ウスマンの前に提示されたとき、アミル・モメニンはモハジリンとアンサーの一団に向かって、イスラムに障害を起こしたこの人について私にあなたの意見を聞かせてくださいと言いました。ハズラット・アリビン・アビタリブは、彼を許すことは公平とは程遠いであり、私の意見では彼、つまりウベドゥラ・ビン・ウマルが殺されるべきだと言いました。しかし、一部のモハジリンはこの意見が耐え難く、強烈で厳しいとみなし、先日、ウマルが殺されたし、今日彼の息子が殺されるだろうかと言った。この意義は聴衆を悲しませ、ハズラット・アリも沈黙を守った。しかし、いずれにせよ、ハズラット・オスマンは、聴衆の誰かがこの危機的な状況から抜け出す方法を見つけ、アドバイスを与えることを望んでいました。ハズラット・アマルビン・アースはこの会議に出席しており、彼はこう言いました。アッラーはあなたをこの問題から救ったのです。これはあなたがイスラム教徒のアミールではなかった時のことです。したがってあなたはそれに対して責任を負いません。としかし、ハズラット・ウスマンは彼のこの意見に満足せず、地の保証金を払うのが最善だと考えました。したがって彼は、私が被害者たちの守護者なので、私は自分の財産から地の保証金を定めて、それを支払うと言った。これはこのことについての一つの見解です。歴史書のタバリによれば、ハズラット・ウスマンはハズラット・ウベドゥラをホルマザンの息子に引き渡して、彼が自分の父親の報復として彼を殺すことができるようにしたが、息子は
許してくれたのです。このことを詳細に述べながら、ハズラト・ムスレヘ・マウドは、唯一神教徒の不信者である被害者に対して、イスラム教徒である殺人者が罰せられるかどうかという問題の解決において、この事件を説明したのです。私は以前の説教でこれについてすでに語ったことがありますが、ここに説明のため再び述べたいと思います。ハズラト・ムスレヘ・マウドは次のように語ります。タバリによれば、ホルマザンの息子のコマズバンは自分の父親の殺害の事件をこのように語っています。つまり、ホルマザンはイランの首長であり、ゾロアスタ教徒でした。彼は2番目のカリフであったハズラト・ウマルを暗殺する陰謀に関与した疑いがあった。そのため、ウベドゥッラ・ビン・ウマルは興奮して調査なしに彼を殺した。その息子は述べます。イラン人はお互いに一緒になってメディナに住んでいた。原則として愛国心は他の国で顕著になります。ある日、ハズラト・ウマルの殺人者であるフェローズが私の父に会い、彼はモロハを研いだ探検を持っていた。これはホルマザンの息子が語っています。父はその探検をつかみ、あなたはこの国でこの探検を何に使っているのかと彼に尋ねた。つまり、この国は平和な国であるので、ここでこのような武器の必要性は何ですかと彼は私はラクダを駆り立てるためにこれを使っていると答えた。彼ら二人がお互いに話している間、誰かが彼らを見ていた。そしてハズラト・ウマルが殺された時、その人は私自身がホルマザンがフェローズにその探検を引き渡しているのを見たのだと言った。したがって、ハズラト・ウマルの次男であるウベドゥッラが言って、私の父親を殺した。ハズラト・ウスマンがカリフになった時、彼は私を呼び出し、ウベドゥッラを掴んで私に引き渡し、そしてこう言った。我が息子よ、これはあなたの父の殺人者です。そしてあなたは彼に対して私たちに比べてより多くの権利を持っています。だから彼を連れて行って殺してくださいと。私は彼をつかみ、町の外へ連れてきた。途中で会った人は誰でも私と一緒になって行ったが、誰も退治しなかった。彼らは私に彼を許すように頼んでいただけです。したがって私はすべてのイスラム教徒に話しかけ、私が彼を殺す権利を持っているかどうかを尋ねた。みんながもちろんあなたには彼を殺す権利があると答え、そして彼がそのような悪いことをしたとウベドゥッラを非難し始めた。それから私はあなたたちが彼を私から解放させる権利を持っていますかと尋ねた。彼らはいいえ、決して持たないと答え、そしてもう一度ウベドゥッラを非難し始め、彼が証拠もなしに彼の父親を殺したと言った。したがって私は神とこれらの人々のために彼を解放した。そしてイスラム教徒たちは非常に嬉しくなって私を自分の肩の上に持ち上げた。そして神に誓っています。私は人々の頭と肩の上に乗ったまま家まで着き、彼らは私が地面に足を置くことを許さなかったと。この伝説はサハバたちの慣例が非イスラム教徒の被害者のムスリムである殺人者に処刑の懲罰を与えていたことを証明しています。そしてまた、どんな武器で殺されても彼が殺されるべきだということも証明されています。それはまた、殺人者を逮捕したり罰したりするのは政府だけであることも証明しています。なぜならば、この伝説からウベドゥッラ・ビン・ウマルを逮捕したのもハズラト・ウスマンであり、そして彼を殺すためにホルマザンの息子に引き渡したのも彼自身であることが表明されているからです。ホルマザンの相続人の誰もが彼に対して起訴したこともなく、逮捕したこともありません。ハズラト・ムスレヘ・マウドは述べます。ここに殺人者が罰せられるために殺された人の相続人に引き渡されるべきであるか、あるいはハズラト・ウスマンがなされたように政府自体が罰するべきかという疑いも払拭する必要があります。したがってこの問題は部分的な問題であるため、イスラム教はそれぞれの時代の必要に応じて行動することを自由にしたのです。国は自分の文化や状況に応じて適切と思われる方法を採用することができます。そして
これら両方の方法が特別な状況で役立つことは間違いありません。これを説明した後、私は今、ハズラット・ウマルの他のいくつかの出来事に言及します。死の時のハズラット・ウマルの嘆願と謙遜や謙虚の状態について、彼の息子の伝説によれば、彼は自分の息子にこう言いました。つまり、私に中道の清方びらを使用してください。アッラーは私のために善を持っているならば、彼は私をより良い服に取り替え、私がそれに値しなければ、私から奪い取り、そして奪うのを急ぐだろう。そしてまた、私のために中道の墓を使用してください。もしアッラーがそれにおいて私のために善を持っていたならば、彼は私の見ることができる限り、それを広くするだろう。そしてもし私がそれに値しなければ、彼は私にとってそれを狭くし、したがって私の肋骨が折れてしまうでしょう。そして私のジャナーザーと一緒に女性を連れて行かないでください。私が値しない称賛を持って私を褒めないでください。なぜならば、アッラーが私についてよりよく知っておられるからです。私を運んでいくとき、早く歩かないでください。アッラーの身元で私のために善があるならば、あなたたちは私にとってより良いものへ私を送ります。そしてそうでなければ、あなたたちが運んでいるこの悪を自分の肩から投げ下ろすだろうと。さらに、ハズラット・ウマルはムスク、つまり邪行で彼の遺体を浴びさせないように遺言したということも叙述されています。ハズラット・ウスマン・ビン・アファンは次のように伝えています。私はハズラット・ウマルの元に行ったとき、彼は息子のハズラット・アブドゥッラー・ビン・ウマルの太ももに自分の頭を乗せていた。ハズラット・ウマルは彼、つまりハズラット・アブドゥッラー・ビン・ウマルに私の方を地面に置いてくださいと言った。ハズラット・アブドゥッラーは私の太ももと地面は同じくらいであると答えた。つまり、それらの間にあまり間隔がない。ハズラット・ウマルは2回目か3回目に言った。あなたに善あれ、私の方を地面に置いてくださいと。それからハズラット・ウマルは自分の両方の足を一緒に合わせた。伝説者は言います。その後、私はハズラット・ウマルがこのように言っているのを聞いた。つまり、神が私を許さなければ、私の母と私が滅びるだろうと。したがって彼は亡くなりました。ハズラット・セマーク・ハナフィはハズラット・イブネ・アッバスが次のように語っているのを聞いた。つまり、私はハズラット・ウマルにこう言いました。神はあなたを通して新しい町々を入植し、あなたによって多くの勝利が収められ、そしてあなたを通してああいうこととああいうことが行われたと。そこでハズラット・ウマルはこう答えた。私は自分自身に報酬や負担がかからないように、それから救われることを望むと。つまり、私は自分の時代に偉大な業績を成し遂げ、私の時に大きな勝利が収められたという事実を誇りに思っていませんが、むしろ神の恐れと畏怖に克服され、自分の来世のことを心配しているのだと。ザヤド・ビン・アスラムは父親を通して次のように伝えています。つまり、ハズラット・ウマルの死が近づいたとき、彼はこう言いました。あなたたちは統治に関して私を疑っています。神に誓っています。私はラーアライヤワラーリー、つまり私に罰もなく報酬もないような方法で救われることを好むだと。ハズラット・ムスレヘマウドはこれについてこう述べています。ハズラット・ウマルのような人物はイスラム国家への悲しみと心配の中で生涯を忘れ、彼はあらゆる危機に最大の犠牲を払ったのです。行動の点では彼の犠牲はハズラット・アブバカルの犠牲に達しませんでしたが、志や意図の点では全てのが同等でした。ハズラット・アブバカルが亡くなった時、ハズラット・ウマルの目は涙がこぼれ、彼はこう言いました。神がアブバカルを祝福しますように。私は何度も彼を超えようとしたが、成功しませんでした。かつて、聖預言者が富を持ってくるように言った時、私は自分の富の半分を持っていき、今日、
私はアブバカルを超えるだろうと思ったが、アブバカルが私の前にそこに到着していた。そして聖預言者は彼との親族関係があり、彼は何も後ろに残していないだろうということを知っていたので、彼はアブバカルよ、家に何を残したのかと尋ねた。彼は神と預言者の名前を家に残してきたのだと答えました。ハズラト・ウマルはこれを言って泣き出し、その時でも私は彼を超えることができなかったと言っていました。ハズラト・ムスレヘ・マウドは述べます。これが彼らの犠牲でした。ハズラト・アブバカルはその前も犠牲を払っていたが、特別な機会の際に全てを持ってきて定したのです。一方でこれらの人々であり、他方では自分の富の10分の1を犠牲にすることさえできず、私たちが奪われたと言っている人々なのです。ハズラト・オマルが死ぬ時に彼の目はしばしば涙を浮かべ、彼は神よ、私はいかなる報酬にも値せず、私が欲しいのは懲罰から逃れることだけだと言っていました。そしてまた、埋葬とジャナザ礼拝についてこう述べられています。彼の息子のハズラト・アブドゥッラは彼を水浴びさせた。ハズラト・イブネ・ウマルは次のように伝えます。つまり、ハズラト・ウマルのジャナザ礼拝がマスジド・ナビで行われ、ハズラト・ソヘブが彼のジャナザ礼拝を指導しました。彼のジャナザ礼拝は聖預言者の説教団とお墓の間の場所で行われた。ハズラト・ジャベルは伝えます。ハズラト・ウマルを墓の穴に置くために、ウスマン・ビン・アファン、サイド・ビン・ゼド、ソヘブ・ビン・セナン、アブドゥッラビン・ウマルが中に入った。彼ら以外に、ハズラト・アリ、ハズラト・アブドゥラハマン・ビン・オフ、ハズラト・サード・ビン・アビ・ワカース、ハズラト・タルハとハズラト・ズベールの名前も記録されています。ハズラト・ムシヘ・マウドは次のように述べています。義人のそばに埋葬されることも祝福です。ハズラト・ウマルについては、彼が最後の病気で聖預言者のそばにある場所を彼に与えられるように、ハズラト・アイシャにメッセージを送ったと述べられています。彼女はその場所を犠牲にして彼に与えたとき、彼はこう言いました。バキアリハムンバダザリク。すなわち、今、私は聖預言者の墓所に埋葬された後、いかなる悲しみもないと、別の箇所でハズラト・ムスレーマウドはこのように述べています。完全な熱意を持って神にしがみつく者は誰であれ、たとえ世界中のすべてのものが彼の敵となったとしても、彼はそのような人を無駄にすることは決してありません。アッラーフアクバル。これら二人、すなわちアブバカルとウマルの誠実さと献身はなんて素晴らしいものですか。彼ら二人ともそのような祝福された墓所に埋葬されたので、もしモーゼとイエスが生きていたならば、彼らはそれを非常に羨ましく思い、そこに埋葬されることを望んだでしょう。しかし、この地位は単なる望みによって達成することもできず、欲望だけによって与えられることもありません。むしろ、それは栄光ある神による永遠の憐れみであります。そしてこの憐れみは神の恩寵が永遠に授けられた人々にのみ向けられるのです。ハズラト・ムスレーマウドはこのように述べます。ハズラト・ウマルが死ぬ寸前であったとき、彼は自分が聖預言者の足元に埋葬される場所が得られることを非常に切望していました。したがって彼はハズラト・アイシャにもし許可してくれれば、私が聖なる彼のそばに埋葬されるべきだというメッセージを送った。ハズラト・ウマルについて、キリスト教徒の歴史家でさえ、彼が世界の他の誰もができなかった方法で支配したと述べた人物でした。彼ら、つまりキリスト教徒の歴史家は、聖預言者を罵っていたが、ハズラト・ウマルを称賛しています。聖預言者と一緒にいたそのようなものは死ぬ時でさえ自分が聖預言者の足元に場所が得られることを切望しています。聖預言者のいかなる行動からも彼が神の喜びのために行動していなかったということが示された場合、このレベルに達成したハズラト・ウマルのような人は自分が聖預言者の足元に場所を得られることを望んだのでしょうか。したがって、これは聖預言者の地位のためにこそ、
ハズラト・ウマルが彼の足元に場所を得られる願望を持っていたということを示しています。ハズラト・ウマルの死の時の年齢は何でしたかについても異なった意見があります。誕生年についても様々な伝説があるので、彼の死の時の年齢に関する見解が異なっています。したがって、歴史書のタバリ、アサドルガバ、アルビダヤ・ワ・ネハヤ、レアズン・ナザラやタリフル・ホラファでの様々な伝説によれば、彼の年齢が53歳、55歳、57歳、59歳、61歳、63歳と65歳であったと述べられています。ハズラト・アナス・ビン・マリクによって次のように伝えられています。つまり、聖預言者が亡くなった時、63歳であり、ハズラト・アブバカルが亡くなった時、63歳であり、そしてハズラト・ウマルが亡くなった時、63歳であったと。ハズラト・ウマルの死の時に、一部のサハバの反応について、このように述べられています。ハズラト・イブネ・アッバスは語ります。ハズラト・ウマルの祝福された遺体がジャナザ礼拝のために置かれ、人々は彼の周りに立ち、彼を運ぶ前に祈りをなされ、ジャナザ礼拝を捧げていました。そして私も彼らの間にいて、ある人が私の肩を掴んで私を驚かせた。見ると、それはハズラト・アリ・ビン・アビタリブでした。彼はハズラト・ウマルのために慈悲を祈り、そしてこう言いました。あなたは私が誰かの諸行と同じ行為を行いながら神に会うという点で私にとってあなたより大切な人を誰も残していません。神に誓っています。私は神があなたをあなたの仲間たちと一緒にしておくだろうと思います。つまり、ハズラト・ウマルを彼の仲間たちと一緒にするだろう。そして私が聖預言者から何度もこのことを聞いたのを覚えています。彼はこう言っていました。ザハブとアナはアブバカルはウマル。ワダハルとアナはアブバカルはウマル。ワカラジとアナはアブバカルはウマル。すなわち私とアブバカルとウマルが言った。私とアブバカルとウマルが入った。私とアブバカルとウマルが出かけた。と、つまり、彼は様々な出来事を語りながら、これらの文章を言っていました。ジャファル・ビン・モハンマドは父親によって伝えます。ハズラト・ウマル・ビン・ハターブが水浴びをさせられ、清方びらを着せられ、ベッドの上に置かれたとき、ハズラト・アリが彼のそばに立って、彼を称賛し、そしてこう言いました。神に誓って言います。私は誰かの所業を持って神に会うことができる場合、私はこの布で覆われている人以上に誰も好まないのだと。アブ・ムハラドはハズラト・アリがこのように語ったと伝えています。つまり、聖預言者が亡くなる前に、私たちはアブバカルが聖預言者の後、私たちの最高の人であることを知り、そしてハズラト・アブバカルが亡くなる前に、私たちはハズラト・アブバカルの後、ハズラト・ウマルが私たちの最高の人であることを知ったのだと、ザイド・ビン・ワハブは語ります。私たちがハズラト・アブドゥラ・ビン・マスウードに来たとき、彼はハズラト・ウマルに言及しながら非常に泣き出し、彼の涙がこぼれたため、小石でさえ濡れてしまった。それから彼はこう言った。ハズラト・ウマルはイスラム教のための強い砦であり、人々がその中に入り、外へ出てこなかった。彼が亡くなった時、その砦がひび割れたので、人々はイスラム教から出ているのだと。アブ・ワイルはハズラト・アブドゥラ・ビン・マスウードが次のように語ったと伝えています。もしハズラト・ウマルの知識が天秤の一方の皿にかけられ、そして他のすべての人々の知識が他方の皿にかけられるならば、ハズラト・ウマルの皿の方が重くなるだろうと。アブ・ワイルは自分がこれについてイブラヒムに話したとき、彼は神に誓っています。それはその通りであり、アブドゥラ・ビン・マスウードがそれ以上のことも言ったのだと答えた。私は何を言ったのですかと尋ねたら、彼はこう答えました。つまり、ハズラト・ウマルが亡くなったとき、彼は知識の10の部分のうちの9つが失われたと言ったと。ハズラト・アナスはハズラト・ウマルが殉教されたとき、ハズラト・アブタルハはこのように言ったと語っています。つまり、町の住民やベドウィン家のうち、ハズラト・ウマルの殉教によって被害を受けていない家が一つもありませんと。つまり、彼はすべての人を大いに助けていたので、彼らは確かに害を受け、
人々は影響を受けるだろうと。ハズラト・アブドゥラビン・サラムはハズラト・ウマルのジャナザ礼拝の後、ハズラト・ウマルのベッドのそばに立ってこう言いました。ああ、ウマルよ。あなたはなんて素晴らしいイスラムの兄弟であり、真実にとって寛大であり、偽りにとってケチであった。あなたは喜ぶべき時に喜び、怒るべき時に怒り、高潔な目を持ち、高い性格の人であり、お世辞を言わず、陰口をするものでもありませんでした。別の伝説によれば、ハズラト・ウマルの死の時に、ハズラト・サイード・ビン・ザイドが泣いていた時、誰かがアブル・アワリをどうして泣いていますかと尋ねたら、彼はこう答えた。つまり、私はイスラム教のために泣いているのです。確かに、ハズラト・ウマルの死によって、イスラム教は復活の日まで埋められないほどの亀裂ができたのだと、ハズラト・イブネ・ウマルは聖預言者が生きていた時、私たちがこう言っていましたと語ります。つまり聖預言者のウンマの中で最も優れたものはハズラト・アブバカルであり、その後はハズラト・ウマルで、その後はハズラト・ウスマンであると、ハズラト・ホゼファは次のように語った。つまり、ハズラト・ウマルの時代のイスラムの例は、継続的な進歩の道を歩んでいた人のようでした。彼が殉教した後、その時代が背を向けて絶えず逆戻りしていると、ハズラト・ウマルの妻たちや子供たちについて述べられています。彼には異なる時期に10人の妻がいて、彼女たちから9人の息子と4人の娘がいました。それらのうちの1人は、ハズラト・ハフサが聖預言者の妻になった名誉を受けた。ハズラト・ザイナブ・ビンテ・マズウンが最初の妻でした。彼女はハズラト・ウスマン・ビン・マズウンの姉妹でした。彼女から彼の子供たちにはアブドゥッラ、アブドゥラハマン、アクバルとハズラト・ハフサが含まれていました。ハズラト・ウンメ・カルソーン・ビンテ・アリ・ビン・アビ・タリブから彼の子供たちにはゼイド、アクバルとルカイヤが含まれていた。ウンメ・カルソーンとも呼ばれるモレカ・ビンテ・ジャルワルからの彼の子供たちはゼイド、アスガルとウベドゥラです。クレバ・ビンテ・アブ・ウマイヤ・マフズミですが、モレカとクレバが信仰しなかったんで、ハザラト・ウマルはヒジラ歴6年に彼女2人を離婚しました。ハザラト・ジャミラ・ビンテ・サビットですが、彼女の名前はアシアでしたが、聖預言者はそれをジャミラに変更しました。彼女はバダルに参加したサハビ、アシム・ビン・サビットの姉妹でした。彼女からの彼の子供はアシムでした。ロヒアから生まれた彼の子供はアブドゥラハマン・オサトです。前述のものについて彼女がウンメ・ワラド、つまり結婚して子供が生まれた結果自由になった女奴隷であったと言われています。もう一人のウンメ・ワラドがいて、彼女の腹からアブドゥラハマン・アスガルが生まれた。ハズラト・ウンメ・ハキーム・ビンテ・ハリスから彼の子供のファティマが生まれた。ファキーハから彼の子供のゼネブが生まれました。ハズラト・アテカ・ビンテ・ゼイドですが、彼女からの彼の子供はアヤーズです。有名なオリエントリストのエドバード・ゲボンは、ハズラト・ウマルを称えて次のように述べています。ハズラト・ウマルの畏敬や謙虚さは、ハズラト・アブバカルのそれよりは劣っていませんでした。彼の食事は大麦のパンとナツメヤシの実だけであり、飲み物は水でした。彼のローブが12箇所から引き裂かれた状態で、彼は人々に説教していました。この征服者に敬意を表したイランの知事は、彼がマスでナビの階段で物乞いのように眠っているのを見ました。経済は自由に考えられることの源であり、収入を増やすのです。オマルは献身な人々の過去と現在の方針により、彼らのために公正で恒久的な手当を確立することができましたが、自分の手当を気に留めていなかった。彼は聖預言者の叔父であるアッバースに最初に、そして必要を満たすほどの25000ディルハム、または銀片の補助金を設定しました。バダルの戦いに参加した経験なサハバに一人ずつ5000ディルハムの補助金を設定した。聖なるモハンマドの他のサハバたちが年間賞として3000の銀片を授与されていました。マイケル・ H. ハートは自分の著書The 100
の中で影響力のある100人の歴史的な人物に言及し、そもそも聖なるハズラト・ムハンマドを取り上げました。そしてその本の中で52番目にハズラト・ウマルに言及しました。彼は述べます。ウマル・ビン・カターブはイスラム教徒の2番目のカリフであり、おそらくイスラム教徒の最大のカリフでありました。彼は聖なるムハンマドの若い仲間であり、彼と同じくメッカで生まれました。彼の誕生年は不明ですが、おそらく西暦586年頃でした。最初は、ウマルは聖なるムハンマドと彼の新しい宗教の最も激しい敵の一つでしたが、突然、ウマルはイスラム教を受け入れ、その後、その最も強力な味方の一人になりました。彼がセントポールのキリスト教への改宗に似ているということは驚くべきことです。ウマルはまた聖なるムハンマドの最も近い顧問の一人になり、聖なる彼の死までそれを続けた。西暦632年に聖なるムハンマドは自分の後継者を指名せずに亡くなりました。ウマルはすぐに聖預言者の近しい仲間及び義父であるアブバカルのヒラファッ制を支持したので、権力闘争が避けられた。彼は独自の方法で書いており、人々がどのように集まって彼をカリフに選んだかを受け入れたがらないが、いずれにせよ彼は世俗的な目で見てこのように書いています。つまり彼の義父への忠誠を誓ったので、権力闘争が避けられた。そしてこれによりアブバカルが一般的に最初のカリフ、つまり聖なるムハンマドの後継者とみなされるようになった。アブバカルは成功した指導者でしたが、カリフとしてわずか2年間奉仕した後、亡くなりました。しかし彼は定期的にウマルを次の後継者として指名しました。ウマルは聖預言者の義父だったので、もう一度権力闘争が避けられた。そしてまた彼はこれについて世俗的な色をつけたいのですが、いずれにせよ称賛しています。ウマルは634年にカリフになり、644年にあるペルシャ人の奴隷によってメディナで殉教された時まで支配権を握っていました。つまりカリフになっていた。死の床でウマルは自分の後継者を選ぶために6人の委員会を任命しました。そしてこの時もまたもう一度権力の武力戦闘から守られた。この委員会は644年から656年まで支配したウスマンを3番目のカリフとして任命しました。それから彼は述べます。アラブ人が最も重要な勝利を収めたのはハズラト・ウマルの10年間のヒラファット時代だけでした。彼のヒラファット時代の短い間にアラブ軍隊が当時ビザンチン帝国の一部であったシリアとパレスチナを攻撃しました。636年にヤルムークの戦いでアラブ人たちはビザンチン軍隊に対して素晴らしい勝利を収め、彼らの背骨を壊してしまったのです。ダマスカスも同じ年に征服されたし、2年後にエルサレムも降伏しました。西暦641年までアラブ人はパレスチナとシリア全体を征服して現代のトルコに前進していました。西暦639年にアラブ軍がビザンチン政府の支配下であったエジプトに侵入しました。3年以内にアラブ人はエジプトを完全に征服しました。当時、ペルシャのササン帝国の一部であったイラクへのアラブ人の侵略は、ウマルがヒラファットの地位につくずっと前に始まっていました。アラブ人の重要な勝利は、ハズラト・ウマルのヒラファット時代の間、637年にカドシアの戦いでの勝利という形でもたらされました。西暦641年までイラク全体がアラブ人によって占領されました。そしてそれだけでとどまらず、アラブ軍はペルシアも攻撃し、西暦642年にナハマンドの戦いで彼らは最後のササン王の軍隊を
決定的に打ち負かしたのです。ハズラト・ウマルが亡くなった時まで、西暦644年にイラン西部の多くが占領されていた。ハズラト・ウマルの死後もまた、アラブ軍の情熱が収まらず、彼らはすぐに東部でペルシアの征服を完了しました。一方、西部では北アフリカに前進し続けた。そしてまた述べます。オマルの征服の広大さの重要性と同じく、これらの征服の持続可能性も重要です。イランの住民たちはイスラム教に改宗したが、最終的に彼らはアラブの支配から独立しました。しかし、シリア、イラクとエジプトがそうしませんでした。彼らは完全にアラブ文明に適応し、今日でも同じ状態です。そしてまた述べます。もちろん、オマルは自分の軍隊が征服したその大帝国を管理できるように政策を立てなければなりませんでした。彼はアラブ人が自分の征服した地域で特別な軍事的地位を持って地元の人々とは別の宿営地に住むべきであると決定しました。征服された人々は主にアラブ人である彼らのイスラム教徒の征服者にジズヤ税を払わなければなりませんでした。その他、彼らは完全な平和と安全を持っていました。それ以外に彼らはいかなる責任も課されていませんでした。特に彼らはイスラム教を受け入れるように強制されていなかった。前述のことは、アラブ人の遠征が聖戦よりも本質的に国家的であったことを証明しています。しかし、宗教的要素は完全に欠如していませんでした。ウマルの成果は間違いなく印象的です。聖なるモハンマドの後、彼はイスラム教の布教における重要な人物でした。彼の急速な征服がなければ、イスラム教は今日ほど普及することが不可能だったでしょう。さらに、ハズラト・ウマルの時代に征服された領土は今でもアラブに含まれています。もちろん、最も重要な動機であった聖なるモハンマドは多くの進歩を成し遂げたと信じられていますが、ハズラト・ウマルの役割を無視することも大きな間違いでしょう。彼の征服は聖なるモハンマドの影響のもとにいた結果として自然に行われたわけではありません。ある程度の普及は運命でしたが、ウマルの素晴らしいリーダーシップのもとで得られたその並外れた範囲までではありませんでした。そしてまた述べます。西洋では知られていない人物であるウマルがチャー・レーマンやジュリアス・シーザーなどよりも高い地位を与えられることは驚くべきであるかもしれませんが、ウマルの時代におけるアラブ人の征服はその義母と時間の点でチャー・レーマンやジュリアス・シーザーに対して非常に重要なのです。それからフリップ KAT 教授は自分の著書 History of the Arabs の中で次のように述べています。シンプルで質素で聖預言者の活発的かつ才能のある後継者であるウマルは背が高く体型が丈夫で髪の毛が少ない人でした。彼はカリフになってからしばらくの間聖地巡礼で過ごそうとした。彼はベドウィンの老人のようにシンプルに生涯を過ごした。実際、確実な伝説によれば、イスラム教の初期における聖なるモハンマドに次ぐ最大の名前であるウマルは、自分の畏敬、正義と単純さの実例としてイスラム教徒の歴史家によって提示され、カリフが持つべきすべての特質を持っているものとして示されています。そしてまた述べます。彼の高尚な性格はすべての良心的な後継者のために従うべき実例となりました。彼は一枚のカミースと一枚のローブだけを持っており、両方にパッチがついていたのがはっきりと見えていた。彼はヤシの葉の節戸で寝ていました。彼は信仰の強さ、正義の優勢、アラブ人やイスラム教の繁栄と安全以外に何も考えていませんでした。この言及はまだ続きます。インシャアラ次回になされます。今、
私は何人かのジャナーザの個人に言及します。最初に言及されるのは、サヘブザダ・アセファ・マスーダ・ベガムさんで、彼女はハズラト・ミルザ・バシール・アヘマドさんの息子であるダクター・ミルザ・ムバシャル・アヘマドさんの妻でした。彼女はこの間、92歳で亡くなりました。インナリッラヘワインナイラヘラジオン。彼女はハズラト・ムシーヘ・マウドの娘にあった孫で、ハズラト・ナワブ・ムバルカ・ベガムさんとハズラト・ナワブ・ムハンマド・アリ・カーンさんの一番下の娘でした。ハズラト・ミルザ・バシール・アヘマドさんの義理の娘でした。神の恩寵によりワシヤト制度に関与していた。彼女の生存者には息子1人と娘4人が含まれています。彼女の息子のタリク・アクバルさんは述べます。母は常にジャマートとヒラファトに忠実でした。常にジャマートに仕え、自分のワシヤトを遵守するように努めていました。彼女は自分の生涯で自分のワシヤトの財産部分を支払ったのです。毎年、個人たちに代わってもチャンダを支払っていました。貧しい人々を惜しみなく密かに支援していました。使用人たちについて私に、彼らがあなたの兄弟のようであり、彼らに気を使ってくださいとよく言っていました。彼女は関係に対する権利を果たそうとし、誰も傷つけないように努めていました。礼拝を遵守し、神への権利や人類への権利を果たす女性でした。彼女の義理の娘のナイマさんは述べます。アメリカで私たちの家の建設が完了されたとき、彼女は荷物をこの家に持ち込む前に、家のすべての部屋と隅々でナファル礼拝を捧げてくださいと言った。そしてまた述べます。私の母が亡くなった後、私に、今あなたには母親がいないと思わないでください。私はあなたの母親だと言いました。そして本当に愛と祈りに満ちたその素敵な人物は、自分の娘よりも多くの愛を私に与えたのです。そしてまた、常にヒラファトとの関係を断ち切らないように忠告していた。そしてまた、彼女は私との様々な絆がありました。なぜならば、彼女は私の祖母の腹違いの姉妹であり、その点で彼女は私の祖母とも呼ばれており、母方のおばである絆もあり、関係として父方の祖母でもあったからです。しかし、彼女はこれらのすべての絆にもかかわらず、自分が当時のカリフの信奉者であることに過ぎないと言っていました。そして、これは単なる言葉ではありませんが、彼女は本当にヒラファトとの関係を忠実に果たしました。よく慈善や施しを行い、長老たちや教師だけでなく、カディアンの従業員に代わっても、タハリケ・ジャディードのチャンダを支払っていました。使用人の誰かが辞めていく場合、彼に十分に与えて送り、間違いなどがあったならば許してくださいと言っていました。彼女の娘のシャヒダは述べます。幼い頃から母は私たちを神に引き寄せた。彼女は靴紐が必要な場合でさえ神に求め熱心に祈ってくださいと言っていました。ヒラファトに敬意を払うようによく促していました。ヒラファトの選挙の時が来た時はいつでも彼女はカリフに選ばれた者は誰であれ完全な従順で彼に従わなければならないと言っていました。そしてまたハズラト・マシーヘ・マウドの緑の枝になり、枯れ枝にならず、誰かをつまずかせないように祈っているのを助言していました。それから彼女の娘のヌスレット・ジハンさんは述べます。私たちの子供時代から訓練の側面を常に考慮していました。聖クランを暗唱している間、ある説に止まって、私たちにその意味を説明したり、それに関するアドバイスをしたりしていました。常に長老たちを覚えて話をしていた。彼女は多くの貴重で有益な物語を覚えていて、それらをしばしば繰り返し私たちに話していた。ハズラト・ナワブ・アマトル・ハフィーさんの娘であるラホールのラジナ地区会長のフォーズヤ・シャミムさんは述べます。彼女は並外れた女性でした。彼女がチャンダの支払いを主張された時はいつでも啓発して寛大にチャンダを支払っていた。時には口頭で、時には伝票にメモしてチャンダを約束し、チャンダとして多額のお金を払い、同時に
誰にもそれについて話さないでくださいと言っていました。非常にシンプルな女性であり、個人的な事柄で非常に単純でした。むしろ一部の人が彼女をケチだと思っていたが、彼女自身は単純な状態であり、慈善活動において非常に寛大でした。かつて私は自分の地域でモスクのために主張して彼女に話したとき、約1000万ルピーの巨額のお金をチャンダとして私に送った。それから彼女の孫のラズヤは述べます。私たちに子供の頃からたくさんの良いことを話したり指導したりしていた。幼い頃から幸運を祈るように促し、良い夫が見つかるために祈ることを促していました。そして私たちが恥ずかしくなった場合、彼女は神からの恥はないはずで、彼に公然と祈り求めるべきだと言っていました。宗教的な本を定期的に読書し、旅行中、車の中で祈ったり、祈りを含んだ祝を唱えたりしていました。神は彼女を許しと憐れみで扱い、彼女の子供たちと次の世代も彼女の足跡をたどるのを助けてくださいますように。2番目に言及されるのは、カザフスタンの元アミールジャマートであるローラン・サイセンバイフさんの妻のカララ・アパさんです。彼女は先月亡くなりました。インナリラヒワインナイラヒラジオン。カザフスタンの宣教師のアタウラ・ブチマさんは述べます。彼女は94年か95年頃に中世を誓うことに恵まれた。カザフスタンの非常に有名な家族に属していました。彼女の夫のローラン・サイセンバイフさんはカザフスタンのジャマートの最初のアミールおよび大統領の顧問を務めたこともあり、カザフ語の有名な作家でもあります。カララさん自身も非常に優れた翻訳者および著作者でした。カザフスタンでジャマートを設立した功績はカララと彼女の夫のローランさんにあります。カララさんは聖コランをカザフ語に翻訳したこともあります。それはまだ印刷されていませんが、このことから彼女がどのようにカザフスタンでアハマディアが繁栄するのを見たかったかという彼女のジャマートへの愛情、並びに彼女がこのことのために最善を尽くしていたということが明らかになります。地元のムッランたちは反対をするときにこの家族に言及し、彼らがアハマディであり、カザフスタンにアハマディアを持ち込んできたのはこれらの人々であるということを必ず示すのです。こうカララの娘のマラバ・サイサン・バイワは述べます。彼女は優れた翻訳者であり、彼女は包括的で強い性格を持っていた人でした。彼女はとても清潔で輝かしい性格を持っていた。彼女は95年にロンドンで設立されたカザフスタンの文化センターハウス・オフ・アバエの設立者の一人でした。ロンドンで彼女はカザフスタンという本を著作し、そして当時彼女はジャマートに紹介され、ハズラト・カリファトル・ムシーラベの手に忠誠を誓うことができた。彼女は自分が子供たちの母親だけでなく、助けや相談を求めるために彼女に来たすべての人にとっても母親の立場であったと語っています。ノリム・タイビックさんは述べます。彼女はジャマートのすべての若いアハマディたちおよび一般的にカザフスタンのすべてのジャマート・アハマディアのための母親の立場でした。彼は言います。10年間私はカララさんの時代を見ており、その最初の3年間、彼女は大きな情熱と熱意を持って、場合によって山のようにジャマートの用語とジャマートの奉仕に従事していました。後ほど年齢や病気、そして本の準備などで忙しくなりましたが、彼女は心から常にジャマートのために可能な限り働き、ヒラファトやジャマートに常に忠実であるように努めていました。それから述べます。ロランさんとカララはカザフスタンで長い間から愛国心及び国や国民の発展の最高の印としてみなされています。ローランの成功の多くはカララさんによるものです。彼女はジャマート・アハマディア・カザフスタンの活発的なラジナ会長であっただけでなく、むしろ
カザフスタンのジャマート・アヘムディア全体の最初のアミールの教師でもありました。彼は言います。私は96年から99年まで、あるいはその後でも、彼女がどのようにしてジャマートのミッションハウスでのラジナの毎週のクラスに非常に良い方法でラジナを出席させることを確実にできたかを覚えています。それらの中で、ラジナはムラビに様々な質問をなされ、そして彼女らにそれらの質問の答えが教えられていました。そしてまた述べます。カララさんよりも優れたジャマート・アハマディアの文献の翻訳者を見つけることができません。ジャマートの若いアハマディたちのための精神的な力の源であったカララさんは、すべての年配のアハマディたちの中で最高のアハマディでした。彼女はジャマートの価値観、つまり真のイスラム教の本当の精神を持っていました。困難な状況でも彼女は決して諦めず、むしろ常に自分自身でも、そして他の人々をも勝利に導いていました。神は彼女を許しと憐れみで扱い、カザフスタンでアハマディアのための彼女の努力を完成させ、彼女の祈りを受け入れてくださいますように。次の言及は、ウィングコマンダー、アブドゥルシードさんについてです。彼は先月亡くなりました。インナリッラヘワイナイラヘラジュン。神の恩寵のよりワシヤ制度に関与していました。彼の息子のファルークさんは述べます。彼の父親の名前はバブー・シェイク・アブドゥル・アジーズであり、セクレタリー・マジリス・カーパーダーズを務めていました。そして彼の叔父であるファルザンド・アリ・カンさんは、ハズラト・ムスレー・マウドによってジャマートの歴史の中で最初のアミール・ジャマート・ラホールとして任命されました。彼の父親自身が若い頃にムスレーマウドの手に忠誠を誓ったのです。ラシードさんは父親について言います。つまり彼は両親の一人っ子でした。最初は彼、つまりラシードさんの父は結婚したが、彼がアハマディアを受け入れた後、彼女は彼を二人の娘と共に去っていった。それから再婚し、ラシードさんが生まれました。しかし、彼は言います。彼は両親に非常に従順であり、常に彼らに仕え、素直に彼らの言うことをすべてに従っていました。分割されるまでお父さんはカディアンで教育を受けた。それから彼は述べます。分割の時、他のキャラバンと一緒に彼もカディアンからラホールに着き、そしてその後、初期のいくつかの家族と一緒に自分の両親と共にラブワに引っ越して定住しました。54年頃、彼は空軍に就役し、様々な空軍基地に任命されていました。彼はどこに住んでいても、アハマディアを明らかに表現していました。彼はまた、しばらくの間、パキスタン政府によって代理でリビアに送られたこともあります。彼がカディアニであるため行くことができないと彼のファイルに書かれていたが、それにもかかわらず彼の役員は、私にはあなたのような役員が見つからないと言って彼を送った。彼はお父さんが次のように語ったと述べています。つまり、かつて彼はリビアでのパキスタン大使との面会があった。彼が大使のオフィスに入った時、そこにジャマートに反対するアラビア語での本とパンフレットが置いていたので、彼はとても大胆に大使にそれは何でありどうして置いてあるのかと尋ねました。彼はこう答えた。これらはすべてナンセンスです。心配しないでください。これはゼアウルハク政府によって発行され、私たちの国々に配布されるために私たちに送られたのです。そしてまた、これはすべてのアラビア大使館に送られたのだと、それから彼は言います。1982年にハズラト・カリファトル・マシー・ラベがスペインを訪問していた時に、彼のある報告でハズラト・カリファトル・マシー・ラベはそこから彼をリビアのアミール・ジャマートとして任命し、自分の手で手紙にそれを書いた。彼はリビアの最初のアミール・ジャマートでした。礼拝を捧げるのはもちろん信者の義務ですが、彼は聖コランの暗唱やチャンダの支払いも非常に定期的でした。亡くなる前に自分の収入分の支払いを果たしておいた。ワクフェジャディードやタヒリケジャディードのチャンダも自分自身の方からも、そして長老たちに代わっても支払っていました。彼は言います。彼がハズラト・カリファトル・ムシー・サニのある事件について話した。つまり、
自分の息子に話した。息子が書いています。つまりラッバでの初期の日々のある時、ハズラト・カリファトル・マシーサニが彼を呼び出した。夏の日々でした。彼は述べます。お父さんが部屋に入った時、ハズールはマットの上に横たわっていました。そして彼が起き上がった時、ハズールの体にマットのマークがありました。彼は言います。このような話のおかげで、子供であった私たちの心の中で、ヒラファトへの愛と従順が植え付けられ、大きな影響を与えられました。1984年に彼は空軍少佐のランクで空軍から引退した。それからラブワに永住し、しばらくの間、サダル・アムミとカザーのオフィスで働いていました。貧しい人々に気を使う人であり、すべての人の必要に気を使っていました。彼は述べます。行き去った時の彼の最後の遺言も貧しい人々の世話をすることでした。神は彼を許しと憐れみで扱い、子供たちも彼の善行をし続けるのを助けてくださいますように。次の言及はアメリカのカリーム・アハマド・ナイムさんの妻のズベダ・ベガムさんについてです。彼女も先月亡くなりました。インナリラヘワイナイレヘラジュン。彼女はハズラト・ダクター・ハシマトラ・ハンさんの下の義理の娘でした。個人はヒラファトを愛し、高潔で献身な女性でした。神の恩寵によりワシヤト制度に関与していました。生存者には息子3人と娘2人が含まれています。彼女の息子のモナアム・ナイムさんはアメリカのヒューマニティ・ファーストのチェアマンです。そして彼女はダクター・アブドゥル・マナン・シディキさんの義母でした。ダクター・アブドゥル・マナン・シディキさんの妻であった彼女の娘のアマト・シャフィーさんは述べます。すべての人を愛と同情で扱うのは彼女の習慣でした。彼らのために祈ったり、忠実なアドバイスをしたりしていました。貧しい人々を助けていました。近い親戚や遠い親戚のすべてを愛を持って扱うことは彼女の特徴でした。若い頃からタハジャド礼拝を捧げていた。神に頼りながら自分の生涯を過ごした。私たちは子供の頃から彼女が金曜日を特別な崇拝に費やしているのを見ました。自分のチャンダを時間通りに支払うように心配していました。神は彼女を許しと憐れみで扱い、子供たちも善行をなすのを助けてくださいますように。次の言及はハフィーズ・アハマド・ゴマンさんについてです。彼はこの間亡くなりました。インナリラヘワイナイレヘラジュン。彼は聖コランの翻訳と解説を読むことに特別な興味を持っていました。同様にハズラト・マシーヘ・マウドのすべての本を読書していた。ラブバで宗教的な奉仕をする機会もできた。非常に時間厳守でした。おもてなし、子供に対して親切であり、非常に単純な性質で勤勉な人でした。常に口で神を念唱していた。人間への同情は非常に際立っていた。自分自身を困らせても他人に安らぎを与えていました。個人は神の恩寵によりワシヤト制度に関与していました。生存者には妻のほか息子3人と娘3人が含まれています。彼の義理の息子のカシフ・ハミード・バジュアはここで私たちの PS オフィスでムラビとして働いています。彼の娘のアムトル・クドゥスは述べます。彼は謙虚と謙遜に満ちていた。シンプルな服、シンプルな家、シンプルな食べ物であり、傲慢さを常に避けていました。彼は常に貧しい人々を助けることを考えていた。限られた資源にもかかわらず、彼は自分自身に費やすのは少なく、貧しい人々に多く費やしていました。神は彼を許しと憐れみで扱い、彼の子供たちも彼の善行をし続けるのを助けてくださいますように。الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا
ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر